今日はこれから梅林園の方に行ってみたいと思います。前回は雪があっていまいち道があれだったのでわからなかったので、今回はぐるっと気温もあったかくなったので行ってみたいと思います。車はいないですね。風力発電の音がちょっと怖いんだよな。行きます。やっぱり雪がないと歩きやすいですね。時期的にも梅林園というだけあって梅も咲いていていいのではないでしょうか。東屋、ここから行くのかな。一順が今一つわからない。風車の音が怖い。知ってみたいと思います。どうでしょうか。梅は咲いたとかというニュースは見たんですけど、まだ咲いてないみたいですね。マジか。でもぽつりぽつりとは梅も咲いてる感じです。木によってあれが結構咲いてる感じですね。このツタがやだな。このツタが、このピンクいい匂いするな。梅のいい匂いがします。梅ガムの匂い。なんかお墓みたいな感じだな。切り株だけど。怖いわこれ。鷹が向かってくる。やっと秋田も上着がなくても歩けるような感じになってきましたけども、薄木林が怖い。
と思ってなんだ。人を踏んだと思ったら枝でした。一周しよう。風の音。でも雪あった方が明るくていいような気がするな。歩きやすいけど雪がないとないで暗くて怖いよ。この時雪あると怖いけど落ちると怖い。上がってこれない。地区に土砂崩れなんてんじゃない。よいしょ。可愛いですね。梅の花がまだ咲いてないけどつぼみです。しばらく天気が良かったので走ればいいと思ったけどちょっとぐちょぐちょですね。梅林園は本当にあった怖い話などでも紹介された場所でちょっとこの間見てきたネットで見たのでちょっと怖さが倍増しております。白い顔した女の人がトイレからダバッと出てくる。でも一回バケタリアンとくすか。
周するところも行ったら戻るのが大変で、一周しなきゃいけないという怖いってカサカサすっげえ山の中だなこれ。初めて来たけどやっぱ雪が降ってれば絶対無理だな。まあよし落ちるでしょこれ。スタビライザー持つ手が疲れてきた。木倒れてる。木倒れてます。何ですか。あ、木ぐらい折れるでしょ。木ぐらい折れるでしょ。木ぐらいは折れるでしょ。こっちなのかな、こっちなのかな。こっちの向きするから、こっちで上がっていこうか。その上がったら道わかんなくなりそうな気も。するんだけど。よいしょ。こっちなのかな。案内板とかないからわからないですな。なんかいいとこに出たぞ、アスファルトの。ああ、これで東屋のとこでほぼほぼ半周しきました。おいビビった。なんだ。緑です。まあ、特にこの東屋なんかあるというわけではないので戻りたいと思います。よいしょ。何さっきの電子音は。星がめっちゃ綺麗です。暗いから
あとだけコンクリートが残ってます。よいしょ。まだ来ないさ。この間仙台一度行ったからか、さほど怖くはないっすね。あそこ怖かったから。鳥。かかりくなったんですかね。反射。小林林家にはトイレに1個あるんですけども、おそらく白い女性のお化けが出たのは、本当にあったこういう話で、白い女性のお化けが出たのはこっちのトイレではないでしょうか。開いてますね。男性トイレ。あ、電気ついた。失礼します。でも出たのは女性トイレなんですよね、隣の。さすがに女性トイレだ音するな。女性トイレに入るわけにはいかないので、壁越しと自習して、なんだかな。風が強くなってきて、こっちが女性トイレです。帰りもう一箇所のトイレの方ちょっとやってみたいと思います。とりあえずバイリン園でした。それではもう一軒のトイレの方を行ってみたいと思います。雰囲気はこっちの方がやばいね。ちょっと怖いかな。が落としたよ。カンカンって。男性トイレだけ。こっちは女性みたいな。こっちが男性ですね。失礼します。あ、こっちもオートライトですね。センサー。失礼します。鏡とかはないんですね。じゃあまあ普通のトイレのようです。ゆいってなんだ？
動物キュイって鳴く動物おる？女子トイレ。あと梅林園の入り口の方も出るというお話があるようなので、少し検証していきたいと思います。この謎の四角いのはなんだ？キュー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 音するんだけど、もしかして展望台の土台とか？白い人。火の怖さ。何やってんだって。では以上、梅林園でした。ご視聴ありがとうございます。